こんにちは。今日は10月9日に発売されるカネボウのスキンケアをご紹介します。スキンケアエッセンス V またはスキンケアエッセンス F を選んでいただいて、朝にはクリームインデイ、そして夜にはクリームインナイトといった2ステップのシンプルケアです。私たちの肌の構造や機能に着目をして研究して、その技術を生かし一人一人の持つ美しさを育んでいくというスキンケアになります。まずは化粧液です。カネボウスキンオンエッセンス 100ml 税抜き1万円です。そしてカネボウオンスキンエッセンス 125ml 税抜き1万円となります。化粧水と乳液が一つになった化粧液となりました。オンスキンエッセンス V ですが、とろーっとした感触の化粧液になります。そしてスキンエッセンス F はとってもみずみずしい感触の化粧液です。この乳液と美容液の中間のような、このとろみのあるタイプ V は、瞬時に角層を真似した膜をお肌の表面にのせるような形で、肌荒れや肌の凹凸に覆ってあげるようにリセットしてくれる働きがあります。このとろみをお肌に伸ばしていった瞬間に、肌を包み込んで柔らかな張りのあるお肌にしてくれるんです。そしてこのみずみずしいタイプの F は、細胞間脂質を真似した手法で埋める構造になっていますので、お肌にのせた瞬間に細胞間脂質の代わりをして潤いを保ってくれる働きをしてくれます。そしてクリームです。カネボウクリームインデイ 40g で税抜き8000円です。こちらは朝用のクリームになりますので、 SPF が20、そして PA3 プラスになります。カネボウクリームインナイト 40g で税抜き1万円です。今現行で発売されているデイクリームもとっても人気のクリームなんですけれども、そのデイクリームがさらに強化しました。お肌の持つ力を最大限に引き出して、朝のエネルギーチャージができるクリームです。潤いの効果が強化されていて、現行のデイクリームの方は10時間保湿をしてくれるんですけども、新たに発売されるこのクリームは12時間保湿をしてくれる潤いの効果の高いクリームになっています。そして紫外線カットをする力も高まり、現行のものは SPF15 でしたが、今回は SPF20 になりました。そして光コントロール効果があって、赤と青のパールが入っているので、とても美しいツヤ感が生まれます。そして日中の乾燥が気になるときには、ファンデーションの上から目元、そして口元などにのせることができるようになりました。そしてクリームインナイトは、肌本来が持つ力を最大限に引き出して、寝ている間にエネルギーチャージをしてくれるクリームです。今までよりもエネルギーを作り出す力を促進させてくれるクリームになりました。クリームとして使っていただくのはもちろんなんですけれども、お肌のダメージが特に気になるところは少し重ねてつけていただくことで、クリームマスクとして使っていただくこともできます。化粧液で角層を改善して、朝と夜のクリームでお肌全体に活力を与える、10月9日発売のカネボウの新しいスキンケアでした。こちらのチャンネルでは新製品を中心にお伝えをしているんですけども、もう一つチャンネルを作りました。そちらの方は40代からの女子活チャンネルということで、だんだん変わっていくお肌に対してメイクの仕方やお手入れの方法などをお伝えするチャンネルです。そちらの方もぜひご覧になってみてください。最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いできることを楽しみにしています。さようなら。